車に乗ってセコマに行ってテントを張って薪を集めてマッチで火を起こして焚き火をしてケーキを食べてコーヒー飲んで魚をばらしてもう一回火を起こして餃子を焼いてラーメン食べてぼーっとしてコーヒー飲んでぼーっとしてまた火を起こして焚き火をしてコーヒー飲んで焼きそばパン焼いてぼーっとする。